まあ、ブータンがよく最近報道されていますが、報復大国ですね。国民のアンケートを取ると 97% の人がしてますからね、まあ、そういったことを言っているようにいます。で、私やってた大学で教員をしていますが、一つの肩書きは日本 GNH 学会という学会の理事です。GNH というのは国民候補法総候補今年できたばかりだった。ブータンがその国民総候補を提唱している。で、まあ、たまたま来週11月15日からですね、ブータンの新しい国王とそれから新しい王子ですね、新婚さんがいらっしゃるので、まあ、そういうこともあってブータンのことを取り上げました。で、まあ、ブータンのことはですね、ご存じの方もいらっしゃると思いますが、まあ、いわゆるヒマラヤ仏教、チベット仏教を国教とする仏教国、人口は70万人ぐらい。で、面積からいうと大体九州と同じぐらいですね、3万8000ぐらい。で、非常にですね、地理的な場所がちょうど中国とそれからインドですね、で囲まれた場所です。大国に囲まれている非常に微妙な位置になりますが、まあ、中国ここら辺りは、まあ、チベット、で、チベットは中国はチベットを今考えましたが、それから西側がネパールですが、インドのこちらシッキムという国があって、そこは昔王国だったんですが、やはりチベット仏教というのは、そこが、まあ、内乱が起こって結果的にはインドに併合された、そういうことでですね、現在中国のブータンは北側の国境を閉じて、中国といえば、まあ、いわば国境を閉じて、で、その代わりにインドと仲良くして、まあ、インドの後ろ盾で中国と対抗する、そういう動き方をしています。で、まあ、国連に加盟してですね、国際的な、まあ、知名度を上げることによって、まあ、簡単に併合されないようにしている。そういうようなことがあるのだと思います。まあ、これでは地形は出ていませんが、非常にですね、先ほど3万8000キロメートル中心台と言いましたが、一番低いところが、まあ、インド側の国境が200メートルの熱帯ジャングル、それから一番高いところは7000メートル級のヒマラヤの山脈。まあ、ブータンはよく最近報道されていますが、報復大国ですね。国民のアンケートを取ると97%の人がしてますからね、まあ、そういったことを言っているようにしています。で、私やってた大学で教員をしていますが、一つの肩書きは日本 GNH 学会という学会の理事です。GNH というのは国民候補法総候補なんですが、今年できたばかりだった。ブータンがその国民総候補を提唱している。で、まあ、たまたま来週11月15日からですね、ブータンの新しい国王とそれから新しい王子ですね、新婚さんがいらっしゃるので、まあ、そういうこともあってブータンのことを取り上げました。で、まあ、ブータンのことはですね、ご存じの方もいらっしゃると思いますが、まあ、いわゆるヒマラヤ仏教、チベット仏教を国教とする仏教国、人口は70万人ぐらい。で、面積からいうと大体九州と同じぐらいですね、3万8000ぐらい。で、非常にですね、地理的な場所がちょうど中国とそれからインドですね、で囲まれた、大国に囲まれて非常に微妙な位置になりますが、まあ、中国ここら辺りは、まあ、チベット、で、チベットは中国はチベットを今考えましたが、それから西側がネパールですが、インドのこちらシッキムという国があって、そこは昔王国だったんですが、やはりチベット仏教というのは、そこが、まあ、内乱が起こって結果的にはインドに併合された、そういうことでですね、現在中国ブータンは北側の国境を閉じて、中国といえば、ま
いわば国境を解いて、でその代わりに、まあ、インドと仲良くして、まあ、インドの後ろ盾で中国と対抗するという、物価投資です。で、まあ、国連に加盟してですね、国際的な、まあ、知名度を上げることによって、まあ、簡単に併合されないようにしている、そういうようなことがあるのだと思います。で、まあ、これでは地形は出ていませんが、非常にですね、先ほど38,000km 中心ラインと言いましたが、一番低いところが、まあ、インド側の国境が 200m の熱帯ジャングル、それから一番高いところは 7000m 級のヒマラヤの山脈ですから、非常に国土が、まあ、起伏があってですね、それからモンスーン気候による雨と、それからヒマラヤの氷河が溶けた水と、非常にこうとうとうと雨が、清流が流れる、そういう国であります。それで、日本から行くと最初、まあ、バンコク、ね、通常はこう前日一泊して、それから、まあ、ブータン空港というのを大抵ダッカーで、1時停泊して、それからそういうことです。それからパノって書いてあるのは国際空港、これが国際で、この空港は実は非常にこう近くまで山が迫っている、おそらく世界で一番ですね、着陸が難しいというスリルもあるというところですが、こういうところに到着します。で、到着すると空港にですね、こういうふうにこう大きく、看板が立てられて、これが歴代の王様を守る、ブータン王国ですが、まだ103年、王国といっても、まあ、5代目で103年目。こちらが今現在の国王で31歳で、またにイケメンであるということですが、今度21歳の一般人と結婚して、来週日本人が、こちら第4代の国王、この方がまだ50代だったんですが、いわゆる国民総統という考えを提唱したわけであります。で、まあ、私がなぜブータンに行ったかというと、その国民総幸福というそういう考え方が今一つは作用していますね。で、京都大学はご存じの方もいらっしゃると思いますが、伝統的にこうフィールド研究、現地へ行って、まあ、いろんな分野の専門家が現地へ行って探検して、調べる、昔でいうと桑原博士とか梅沢忠夫さんとか、そういう方がですね、岩西金人、川北次郎、まあ、いっぱいいるんです。こういう人が現地へ行って調べる、そういう流れがあって、で、実は去年4回協会からブータン探検隊と言われまして、その第4次探検隊も入れてもらったということです。で、まあ、一緒に行った人はいろんな専門家いるんですが、まあ、私の関心は、まあ、GNH ということで、先ほど見た第4代のワンシク国王が、彼は実はその父親、先代第3代国王が急逝したので、16歳、17歳になる直前にですね、突然国王にならざるを得なくて、大変こう、16歳、17歳の国王ですから、国をどうやって、進んでいく方向を見出したらいいのか非常にこう悩んで、それで、まあ、国内、まあ、非常に高速連の各種を訪ねて、いろんな人にこう聞いた結果としてたどり着いた考え方が、GNH、やはり人々が望むのは幸せである、でもちろん幸せの定義は個人個人で違うんですが、まあ、その幸せを追求していくことが人間が望むことです。で、じゃあ幸せとは何かということですが、まあ、それはもちろん物質的にある程度必要なものがあるということはないんですが、それにプラスして、国民個人精神的な窓が、家族が仲良くできる、地域社会が、まあ、人と自然が
強制する。そういうこと、それであとは国民一人一人がアイデンティティを持って、文化的な伝統だとか、歴史だとか、ね、文明とか、そういうことを、誇りを持てると、そういうことが大事だというふうに、その当時の高校さんが考えついたので、でもちろんこういうことを言う人は、政治家でも、国民の生活が大事だとかね、物質より国力、精神が大事だという人は言うわけですが、それは実は、ただ現実は各国の政治を見てると、やはり、政策の目的は経済成長、あくまでどの国も経済成長で、GDP がどれくらい増えたとか、雇用が上がったとかね、為替がどんな株が上がったとか、そういうことが、政治家、あるいは経済界の人は心配です。だけど、ブータンは東北を訪問として、そういう経済的成長とか経済的拡大がですね、それが目的ではないということを断言しています。そして、それは経済成長というのは国民が幸せになる手段、手段と目的を間違えていけないということで、そういう青春の速度とか大きさではなくてですね、人の場を大切にするという、その経済成長の質を考えるということを、これはもう随分前の1978年ぐらいですから、もう何倍くらいですね。それをですね、単にこうスローガンとして掲げるだけではなくて、具体化して、政策指標ですね。で、4つ柱がありまして、1つが持続可能で、公平な社会、経済、経済ですが、持続可能構成という、限定です。それから2番目が環境で、3番目が文化と伝統、それから4番目が良い統治、グッドガバナンス、そういう視野を立てています。例えば、経済の方に言うと、医療費はまだ、医療費から、それから教育も無料化して、もちろん国としては貧しいと思います。それを優先的にやっているんですね。それから、環境保全ですが、後にも出てきますが、森林保存、憲法でですね、森林を6割以上残すということですね、憲法に書いて、実際、かつては4割ぐらいだった森林が、現在は7割以上増えて、森林の伐採に関して、厳しい、計画を立てたり、許可制にしたりですね、それから、例えば、禁煙も、全国の禁煙で、家族を過ごしたら大変ですけど、一応空港でですね、チェックして、申告すれば、申告して、たくさん税金払うと申し込みですし、それから公共の場所では禁煙ですが、誰も見てなければ吸っておく、そういうことですね。それから文化と伝統ですが、実はですね、文化といっても王国として統一されたのは100年ぐらいですから、いろんな民族がいたり、いろんな伝統文化があるんです。それを民族衣装、ちょっと日本の表現した、ああいうのは実は後から統一して、それを公式の場で引っ切ることを義務付けます。後から言えば、アイデンティティを作っています。それから、伝統建築、ちょっと写真で一部紹介します。これは非常に関心がある人は注目しているので、建築に申します。それから、良い統治と言っていますが、実は君主制だったんですが、全国王がですね、自ら自分の権限を放棄して、現在は議会制、民主主義、立皇室と。実は国民は国王にですね、ずっと絶対君主で愛くしということを泣いて頼むんですが、国王はいや、変な国王が国王になったら大変でしょうと言って、それで議会制に移した、そういう経緯があります。